車好きの皆さん、こんにちは。ポンコツ整備士の島信です。今回の車はこれです。ベベベンベベベベンと、はい、自分の車になります。恒例のオイル交換を今からしていこうと思います。僕の車、毎回説明していますが、トヨタの悪名高く 2AZ エンジンになります。オイル消費問題という問題を抱えてですね、サービスキャンペーンというリコールみたいなもんですね、なってました、このエンジンで。僕のこの 2AZ エンジンなんですが、その中でもダメなエンジンとレッテルを貼っています。中国産のエンジンになっております。メイドインチャイナのエンジンですが、しかしですね、奇跡的に当たりでですね、なんと20万キロ以上ですね、オイル消費なしで走り切ってしまうというですね、めっちゃ当たりエンジンでした。しかしですね、20万キロ超えたあたりからですね、徐々にオイルが消費するようになってきました。はい。ということでございまして、今回はですね、またもやオイルを量を測ってですね、どれだけ消費しているのかを見てもらってですね、また何か対処できたらなと思っております。今からやっていこうと思うんですけども、とりあえず先に距離を見てもらいましょう。距離になります。24万キロを突破しました。24万937キロになりました。いやー、なかなかの距離でしょ。前回からね、3500キロぐらい走ったのかな、おそらく。で、どれぐらいね、ちょっとオイルが減っているかっていうのを、ちょっと量を確認して交換していきたいと思いますね。オイルの量を確認していこうと思います。でね、今ね、なんと柿がすごくない？これほら、かじった跡ある。多分ネズミかな、何か動物がここまで持ってきたんだね。僕の車の中に。こんなこともありますよ。ほんとね、気をつけてください。動物こうやって入ってきますからね。猫とかね、ネズミが一番やばいかな。かじっちゃうんですよ、こういうとこで。エンジンがストップしたって車もありましたね。っていうお話は置いといてですね、それではオイルの量を確認していこうと思います。はい、前回ね、減ってなかったんだよ。今回は減ってますね。なぜか前回は空気が読めない僕のエンジンはオイルが減ってなかったという。で、今回はここのラインですね、ここまで減ってますね。こんくらい減ってる。だから多分500ミリぐらいは減ってるんじゃないかな。とりあえず抜いてちゃんとした量を測っていこうと思いますが、ってやっぱね、なんかね、ここ動物っぽいな。動物があったかいからかな、これ参ったな。これネズミあんなでかいの持ってくるんだね。こんなとこまで運んできてるって、どこ登ってきたんだろう。ね、怖いね。それでは開けてですね、オイルを交換していきます。ではとりあえず抜いていきます。よし。前回はね、まさかの空気読めない僕の車のエンジンでね、全くオイルが減ってないというね、ことが起きてました。今回はね、いつも通りね、オイル減ってましたね。多分ね、前回は短期間高速結構乗ったんで、短期間に3000キロ走ったっていうのと、あとはそうだな、暖かかったからかな。で、今もう12月になって寒い時期になってます。で、前も言いましたけど、僕は暖気運転しないんで、暖気運転しない派なので、ガソリンもったいないんで、暖気運転しないんで、もうエンジンブーンってかけてすぐゆっくりブーッとゆっくり走るんですよ。暖気走行ってですね、暖気運転だとエンジンとミッションしかたまらないですけど、暖気走行ってエンジンかけてすぐそろりそろりと運転して全てをいっぺんに温めていこうパターンです。
まあベアリングとかね、そういうのもいきなりガーってやれるのもね、そうやって板割り運転をして暖気走行で温める派ですね、僕は。で24万キロ走破してます。中華エンジンね、すごないこの中華エンジンね。ていうかどっからさネズミ登ったんだろう。いや僕抜きますよみたいな、そんなんがおったらいいけどね。ほらそんな可愛いもんじゃないよ。いや僕ミッキー久しぶりにやって、これまた怒られる。でもいいもん、俺の車で自由にやらせてよやね。やった。じゃあ怒られる。多分ネズミしかね、ミッキーが登ってたんだよ、このエンジンの上に。寒くなってきたからね。カキオサエンジンの中でコートしてたよ、これ。噛んだことある、これいっぱい。でも食う前にあれだね、多分エンジンかけちゃったんだろうね、僕が。もういないから、うまいことね逃げてくれてるといいんだけどね。これ夏場だとなんかどっかで死んでて、なんか車くせえんだけどってなりそうな気がする。でも本当怖いよね。猫とか本当ね、エンジンルームでね死んじゃったりとかありますから、気をつけましょう。まあ多分この鍵を僕のエンジンルームで行くと、おそらくまあミッキーですね。いや僕ミッキー鍵を君の車の中で食べたよ。さあ、はい、こんなそう超忙しいです。タイヤ交換と修理がねすごい。修理がすごい、本当。で締めすぎ注意ですね。パッキンを新品にしました。締めすぎ注意。はい、OK です。じゃあ量測っていこう。はい、せっかくなんで柿も一緒にね、一緒に移りましょう。っていうかさ、本当に忙しい。タイヤ交換はまあいいんですけどね、毎年の風物詩ですから、修理が重なる。しかもちょっとヘビーなのが多い。はい、何リッター？やっぱちょうど3リッターくらいですね。ちょうど3リッターぐらいかな、おそらくね。この抜けた量は3リッターになります。はい。ってことはやっぱり結構減ってますね。これ捨てちゃう。いや僕ミッキーだよ。何回言うの？ミニーかもしれないね。これ食った。ということでござんして、オイルを入れていこうと思うんですけど、いつもは0W20 っていうトヨタ純正のオイルを入れてるんですけども、今回はまあ減るということで、もうちょっとグレードのいいですねオイルを用意しました。020をですね、今回030、ちょっと硬く、そしてちょっといいオイル。どこのオイルかというと、ワコーズさんのプロステージというオイルを使わせてもらいます。ちょっとグレード上げてね、減らなくなれば粘度を上げれば対処できるってことが分かるんでね。はい。これでいいです。しかしね、おそらく僕のエンジンはもうですね、ピストンリングが減ってきているんだと思います。もう24万キロですからね。でもオーバーホールしてないですからね、このエンジン。すごくないですか？これ全部入れると多分上まで来ちゃう。上まで来ちゃうというか、多分入れすぎになっちゃう。3.5 ぐらいになってますね。今ほら今3リッターちょいでこんなもん。これでさ、本当ワコーズさんのプロステージ使って減らなくなったらやっぱすげえオイルだなってなるんだけどね。これで減らなくなればラーメン。はい、3.5 でこんくらい見えるね。これ多分もうちょっとしたら上まで来るので、はい、まあ 4,5 分したらね、
あまり上まで入れるとね、グローバーに出ますから、このぐらいにしておきましょう。ね、これからどうなるかですよ、本当。いつも 0W20 を入れてます。部分合成油ですね。純正オイルですから、おそらく部分合成油。で、今回は、ワコーズさんのプロステージ、おそらく 100% 化学合成じゃないかな。多分だったんじゃないかな、プロステージはの030を入れさせてもらいました。まあ多少硬いオイル020から030なので多少はね硬くなります。これでオイルが次回ね減らずに頑張って持ちこたえてくれるのか乞うご期待ですね。それでオイル交換終わりました。で今だいぶ経ったからほら上まで来てる。ほらちょうど上まで来ました。これね、見えますか？見えますか？見にくいですけど上まで来てます。はい。これで多少いいオイルを使ったらもしかしたら炊いてくれるんじゃないか実験ですね。いやね。今回のオイル交換で次回どうなってしまうのか乞うご期待ですね。それでは恒例行事のオイル交換作業終わりたいと思います。もうね時間がないのでちゃっちゃといきます。これ実はお昼休みに敷を塗って撮っているのでもうお昼休みが終わってしまうので早くします。まさかのミッキーも僕が暖かいところにカニが食べたくて君の車に乗ったんだみたいなことはありましたけど殺される。ではなかなかね今ちょっと忙しいのでチャンスができるかどうかわからないですけどチャンスがあればまた撮ってアップしていきたいと思いますのでよろしくお願いします。また次回一つ島のぶ動画で会いましょう。ノブでした。さよなら、バイバイ。